にちは。こんにちは。アベラス星解析の Roll on the ground。福井香奈です。どうぞよろしくお願いします。昨年の予想動画ではたくさんの方にご覧いただき、どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。まだという方はぜひ2019年の予想動画をご覧になっていただきたいと思います。その上で2020年の傾向を知っていただければ、より効果的な専用占星術の使い方ができると言えます。この動画の下にリンクが貼ってありますので、どうぞご参照ください。というわけで今日は2020年水亀座生まれの人の運勢と傾向についてローランに分析してもらいたいと思います。Le signe du Verseau est le 11e signe du zodiaque. Le signe du Verseau est un signe d'air. Il est représenté par Uranus. Et Uranus vient d'entrer dans le signe du Taureau. Ça s'est produit le 6 mars 2019. Et il séjournera dans ce signe environ 7 ans. Et pendant ces 7 ans, il y aura ce qu'on appelle un effet de dissonance. Parce que le signe du Verseau est un signe d'air et le signe du Taureau est un signe de terre. On sait qu'il est difficile de mélanger de la terre avec de l'air. Il y a quelque chose de contrariant. Les natifs du Verseau voient leur planète entrer dans une phase de turbulence. Et cette turbulence va s'exprimer dans les secteurs de proximité, des relations familiales, de l'environnement proche. 水亀座は12星座ある中の11番目の星座です。水亀座は風の星座です。水亀座を表す星は天王星です。天王星は変化を表す星です。時には急激で予測のつかない大変化をもたらす星です。この星を自分の星とする水亀座にもこのような変化、動きの性質は当てはまります。天王星は2019年3月6日に牡牛座に入ったばかりです。そして約7年間牡牛座に滞在することになります。この7年間、水亀座と天王星は不調和と呼ばれる関係になります。水亀座は風の星座、牡牛座は地の星座になるからです。空気と土は象徴的に混じりにくい要素になります。この不調和の関係は水亀座生まれにとって他の星の不調和の関係よりも重圧が大きいものと言えます。水亀座生まれにとっては天王星は自分の星になります。その星が自分と落ち着かない位置に数年間いることになるからなんです。この落ち着かない動きは近い人間関係またはそれを取り巻く環境の中に起こる可能性が高いと言えます。天王星が位置する牡牛座は水亀座から見た場合、家庭・住まいの分野を表すことになります。家族または自分の住まいがある地域、地方、国にこの7年間の間に何らかの大きな変化が起こり、生活が変わる可能性があります。そしてこのような変化にも水亀座生まれの人はうまく適応していくように思います。水亀座生まれは12星座あるうちで最も適応能力がある人たちです。反応も素早く新しいアイデアを発明するのが大好きな人たちです。この天王星の長い牡牛座通過期間中、これらの能力が大いに役に立ってくれると言えます。さらに牡牛座に位置する天王星は水亀座生まれに収入、お金、資産などの所有物、そうでなければ食生活などについて根本的な態度の変化を求めてくる可能性があります。生きるために不可欠といえる物質との関係が不安定になる時期が続くかもしれません。水亀座生まれの人はそのための準備が必要になるかと思います。Pendant la majeure partie de l'année 2020, un groupe planétaire va se former dans le signe du Capricorne. Il s'agit de Saturne, Pluton et Jupiter. C'est très important. Saturne, en fait, représente le passé des Verseaux. Tout ce qui réside dans le passé nécessitera d'être utilisé, exploité, analysé. 2020年、ほぼ1年の間、大きな3つの星がヤギ座に集中します。冥王星、土星、木星です。冥王星はヤギ座に2008年から滞在しています。土星は2017年12月21日に
ヤギ座に入りました。木星は2019年12月3日にヤギ座に入ります。そして2020年12月20日までヤギ座に滞在することになります。これらの星の意味はたくさんありますが、ここでは冥王星は物事の再検討、土星は現実、責任、木星は物事の強調、拡大などを表します。土星が本格的にヤギ座を出て水亀座に入るのは2020年末のことですが、その前にも一度水亀座に下見のような形でやってくることになります。2020年3月23日から7月3日までの3ヶ月と少しの間になります。その間、土星は水亀座に滞在し、またヤギ座に戻ることになります。そして2020年12月18日、最終的に水亀座入りをし、そこで2年間過ごすことになります。これは水亀座生まれにとって非常に重要な期間になります。土星はヤギ座を表す星です。水亀座にとってはヤギ座もその星の土星も過去の分野を表します。過去の重要な経験や出来事には全て学びがあり、ポジティブな方向で現在の生活に生かすことができます。土星は2020年3月23日、水亀座に到着すると同時に、水亀座生まれにこの過去についての検証を余儀なくする可能性があります。これは水亀座の人たちが日頃習慣としていることではありません。当然、動揺させられることもあるはずです。土星も水亀座に位置している間は、天王星とやはり不調和の関係になるからです。ここでは特に個人的なこと、家庭、住まいのこと、または健康問題について見直すことが必要になります。3月23日、土星が水亀座にたどり着く前に、特にこれらの分野を見つめ直し、分析しておくことをお勧めします。土星はこの仮の水亀座滞在期間中に、その後に起こりうる状況を予兆的に垣間見せる可能性があります。この時期の行動や出来事が2020年末からの2年間に影響する可能性が高くなります。この3月23日からの期間に入る前に重要な義務を果たしておくことも大切です。土星は遠い過去、さらにはこの人生以前の過去も表す星です。不可避の出来事、責任とも言えます。ただそれはやはり土星の傾向の一つでもある否定的、悲観的になりすぎずに対応していくことも大切です。この期間、水亀座の人たちの行動は全体的に少し落ち着かない傾向にあります。物事を急ぎすぎてミスを起こしたり、あるいは逆に待機しすぎて時期を逃すような傾向が出てきます。どちらのケースであっても結果は満足なものとは言えません。そのちょうど真ん中を見極め、物事に対応することが大切です。Depuis 2012, Neptune est en Poisson. Donc, le fait est que Neptune, depuis 2012, peut produire un effet de confusion et d'incertitude pour certains Verseaux, alors que d'autres vont au contraire en profiter pour trouver des solutions. 海王星は2012年から魚座を通過しています。海王星は直感、インスピレーションなどを表します。魚座という星座は水亀座のグループから見た場合、お金、経済的な分野、あるいは食生活なども表します。この海王星は2012年から水亀座生まれに混迷、不明確、確信のなさなどの影響を与えています。水亀座生まれの人によっては経済面でこのような影響を受けているかもしれません。また別の水亀座生まれの人は解決策を見つけ、海王星の直感インスピレーションを十分に生かし資産を増やしているかもしれません。このように水亀座生まれの人たちは人によって極端に違った方法で海王星のエネルギーを受け取っていると言えます。個人の星によっても性格によっても海王星のエネルギーの使い方がかなり違ってくることになります。幸運なことに魚座にいる海王星は天王星と調和してくれています。天王星は水亀座生まれにとって自分の星です。
海王星の影響で経済的に少し不明確な状況にあったとしても、この調和関係が水亀座を助けてくれているはずです。もちろんその影響に個人差はあると思います。ですが解決策を見つけたり、状況に適応するため良いアイデアなどで物事を助けてくれているはずです。Et ces moments d'exaltation de l'énergie, des astres lents, comme Neptune, comme Uranus, comme Saturne, Jupiter ou Pluton sont des astres lents, eh bien Mars va agir comme un déclencheur. À partir du 4 janvier, Mars va transiter en Sagittaire. En Sagittaire, il est en harmonie avec le signe du Verseau. Les natifs du Verseau devraient être plus efficaces. 次に速度の速い星、火星のお話をしたいと思います。火星は決断、行動の星です。火星はわずか2年で行動体を一周してしまいます。先ほどお話していた星はすべて速度の遅い星です。木星は12年、土星は29年半、天王星は84年、海王星は165年、冥王星に至っては248年に一度しか同じ場所に戻ってきません。火星はこれらの星にそのスピードがゆえの刺激を与え、起爆剤になるような出来事を引き起こします。その火星が1月4日から2月17日までの間、射手座を通過します。射手座と水亀座は調和の位置関係になります。この期間、水亀座生まれはいつもよりずっと効率的に行動できるようになります。射手座は水亀座のグループから見た場合、広い人間関係、社会的環境を表します。社会的なつながりを通して支援・協力を得ることができそうです。そのため、一人でというよりは他の人たちと共に何かをする、プロジェクトや活動などに従事していく、そういうことがポジティブな時期になりそうです。Ensuite, Mars va transiter dans le signe du Capricorne. Et le signe du Capricorne, c'est le signe qui précède le signe du Verseau. Quand un astre transite le signe qui précède le signe de la personne, ça veut dire que la personne doit se préparer à l'arrivée de cet astre dans son signe, surtout quand il s'agit de Mars. Et pendant ce transit de Mars, il va rejoindre Jupiter, Saturne et Pluton. Ça veut dire que Mars va remuer les choses et faire remonter à la surface ce qui appartient au passé. 次に火星はヤギ座を通過します。2月17日から3月31日までの期間になります。ヤギ座は水亀座の一つ手前の星座です。火星が自分の星座を通過している時の影響は強烈になります。そのエネルギーをうまく使えるように、一つ手前の星座を火星が通過している間に準備が必要になります。それがこの期間です。これは先ほどの土星の場合とよく似ています。火星はヤギ座を通過するとき、木星、土星、冥王星に加わることになります。これは非常に強いエネルギーを作り出します。火星はこの3つの星を再度揺さぶるような形で過去のことを再浮上させようとします。水亀座生まれはやはりここでも過去を見つめ直す作業が必要になります。さまざまな形の過去と接することにより、現在に生かせるヒントを見つけられるはずです。繰り返してはいけないこと、今後はどのような行動をとればよいか、この時期によく考えておくことが次の水亀座通過の期間に非常に役立つと言えます。Quand Mars va passer en Verseau, le 31 mars, Saturne viendra tout juste d'y faire son entrée également, comme on l'a vu tout à l'heure. Il va donc y avoir une conjonction Mars-Saturne en Verseau au début du mois d'avril. Évidemment, ça va avoir un effet considérable, car si Saturne représente le signe du Capricorne, comme je l'ai dit il y a un instant, il représente le passé. 火星は活動的、戦闘的なエネルギーにもなる星です。当然火星が水亀座を通過している間は、水亀座生まれの人たちの戦闘的なエネルギーも高まります。もしこのエネルギーを受け取る準備ができていない場合、勢いに流され、反応や言動が過剰になってしまう傾向があります。
苛立ちや怒りも強くなり、コントロールができなくなる可能性もあります。突発的な態度が人間関係のミス、トラブル、または実際の事故を招くことになるかもしれません。さらに2020年3月31日、火星が水亀座に入るとき、先ほどお話した土星も水亀座に一時的に移動することになります。当然、火星と土星は接近します。4月の初めになりますが、この時非常に強力なエネルギーが放たれます。これも先ほどお話しましたが、土星はヤギ座を表す星です。そして水亀座にとってはヤギ座も土星も過去を表します。そして火星がこのヤギ座を通過していた期間に過去が浮上し、現在を見直すという機会が持てたと思います。そしてそこで考えたことが、この火星の水亀座通過期間中に水亀座生まれの人が取り組むべきテーマだと言えます。とりわけ火星と土星が接近する4月の最初の2週間は非常に重要な時期と言えます。自分の望み、変えたいものについて具体的な決断を下すというのであれば、この時期が最適と言えるでしょう。火星の水亀座通過期間は5月15日まで続きます。その期間、土星も横にいることになります。土星は現実、責任、物事の具体性を表します。火星はその責任を果たす行動力を表します。そのため、ここでは具体的な方法で行動するということが非常に重要になります。先ほどお話したように、天王星と水亀座は不調和の関係です。つまり、水亀座に入る土星、火星はやはり天王星と不調和の関係になります。これは相当なエネルギーの強さになります。天王星は水亀座が人生において変えたいと願うことを表していると言えます。土星と火星の水亀座通過は、水亀座生まれを自分の望みに対して率直すぎる態度、突発的な反応にさせがちです。そのため、返ってくる周りの反応も厳しいものになりそうです。この期間、限度を超えない努力が必要になります。特に気分の移り変わりの激しさ、怒りの感情には注意が必要になります。Ensuite, Mars va transiter le signe des poissons, le secteur de la vie sur le plan matériel. Les finances, l'argent, les revenus issus du travail, tout cela et l'alimentation ou l'alimentaire est représenté par le signe des poissons pour les natifs du Verseau. 次に火星は魚座を通過します。5月15日から6月29日までの期間になります。先ほどお話したように、海王星は2012年から魚座に滞在しています。個人差はあると思いますが、水亀座生まれにお金の面で少し不明確な影響を与えています。同時に海王星は直感、目に見えない世界とのつながりも表します。こういった感性が経済的な面での解決策に導いてくれる可能性があります。ぜひ活用すべきと言えるでしょう。そしてこの火星が魚座を通過する6週間の間は、さらに具体的に行動する能力が高まります。同時に突発的、衝動的にならない注意も必要です。直感的にうまくいくと感じても、必ず事前に確認作業を行ってから実際の行動に移していただければと思います。Enfin, Mars va transiter en Bélier. Ça va commencer le 29 juin et ça va se terminer au début de l'année 2021. C'est un transit très long, 6 mois. Alors que dans les autres signes qu'on vient de voir, Mars n'aura transité que 6 semaines. Et donc, pendant ces 6 mois, en fait, il sera en harmonie avec le signe du Verseau. Et ça veut dire que la deuxième partie de l'année 2020 sera bien meilleure pour les natifs du Verseau que la première. 最後に火星はお羊座を通過します。6月29日から2021年1月7日までになります。他の星座はそれぞれ6週間で通過していきます。ところがこのお羊座通過に限っては半年間という例外的な長さになります。
この6ヶ月間、火星は水亀座と調和の位置関係になります。水亀座生まれにとって2020年の後半は前半よりもずっと過ごしやすい時期になりそうです。もちろん最初の6ヶ月間をどのように過ごしたかによって後の半年間の雰囲気も変わってくると言えます。最善を尽くしてすべきことを具体的な方法で行った人には後の半年間がより充実したものになると言えます。この時期、水亀座の人の大半は効率性が上がります。行動も効果的になります。そして前半に自分の義務を果たした場合、これらの能力の向上をより一層活用できるようになると言えます。チャンスにもより恵まれることになりそうです。自分自身とも周りの人たちともより調和を感じ取れるようになると思います。前半の半年間から学んだことを活かせる時期とも言えるでしょう。Et quand Vénus transite un signe, on se sent toujours un peu mieux. Vénus apporte davantage de bien-être, de la chance aussi, et des opportunités. Les natifs du Verseau seront plus charmeurs. 最後に金星の話をします。金星は2019年12月21日から2020年1月14日まで水亀座を通過していきます。そしてこの後は2021年まで金星は水亀座に戻ってきません。金星が自分の星座を通過するとき、全体的に気持ちが良くなります。金星は心身の健やかさをもたらしてくれます。いつもよりチャンスにも恵まれるようになります。この期間、水亀座生まれの人の魅力は向上します。周りに与える印象も良くなります。より社交的、または物事の良い面を見ようとする態度は、様々な充足感につながります。プレゼントを受け取ったり、人間関係が充実したり、健康面でも向上が見られたりなど、金星の恩恵は様々です。金星は水亀座生まれの人の家族などの身近な人々との関係も気持ちの良いものにしてくれます。プライベートでも仕事でも様々な計画を立て、金星の恩恵を最大限に活用していただければと思います。2019年から新たな変化の時期が始まっています。水亀座の人にとっては家族などの身近な人間関係、または住まいや地域に何らかの変化が起こる可能性があります。経済的な分野でも少し不安定な状況が続くかもしれません。2020年の水亀座生まれの傾向は前半と後半大きく2つに分かれると思います。2020年の2月中旬から7月初めまでの期間、過去についての見直しが必要になりそうです。この時期の行動や出来事が2020年末からの2年間に影響を及ぼす可能性が高くなります。できれば2月の中旬、または遅くとも3月の中旬までに過去を見直して分析しておくこと、重要な義務があれば果たしておくことがおすすめです。そういった作業によりその後の重圧を軽減することができるからです。3月末から5月中旬にかけてこれらの見直したことがこの期間の行動のテーマになります。4月の最初の2週間は重要な決定を下すのに好条件な時期と言えます。5月中旬から6月末にかけて経済的な状況を改善するのに直感を使っての行動力が向上します。2020年の6月末から2021年1月初めにかけてそれまでの前半に比べてずっと過ごしやすい半年間になりそうです。全体的な効率も上がり、前半の半年間から学んだことを活かせる時期になると言えるでしょう。2020年水亀座生まれの運勢と傾向はいかがだったでしょうか。今回の動画は水亀座生まれという大きな枠で見た主な傾向についてお話ししました。実は生年月日以外に生まれた時刻と場所がわかるとより詳しい個人のホロスコープを分析することができます。詳しくはアブラス星解析のサイトをご参照ください。最後までご覧いただきどうもありがとうございました。どうもありがとうございました。